ずんだもんは新しいメガネをかけてご機嫌だったのだ。これで何でもよく見えるのだと鼻を高くして歩いていた。ところが急にくしゃみがしそうになった。はクションと勢いよくくしゃみをすると、なんとメガネが飛んでいってしまったのだ。うわあ、メガネが飛んだのだと驚いて、ずんだもんは慌てて探し始めた。でもどこにも見当たらない。どこ行ったのだ。メガネが消えたのだと焦りまくり、友達が笑いながらずんだもん、メガネまで空を飛ばせるとはすごいねと言うと、ずんだもんはそんな特技いらないのだとふくれっつら。でもしばらく探していると、メガネはすぐそこの草むらに引っかかっていた。よかったのだとほっとしながら、次はちゃんとしっかりかけて歩いたずんだもんなのだった。